成点となるか。はい、ここで1点リードとなる。はい、任せてよ。出てない。まあいい。うわだー、ちょっと PK 来たか、これ。ここでリードするチャンスですね。ちょっと軽率なプレーでしたね。審判はよく見ていました。 PK 止めてる男、まあ、止めてる男だからね。さあ先制点となるか。はい、読んで、はい、読んじゃってるよね。あ、そう、4分の4。鬼のセーブ率。セーブしないやつもある。PK ストッパーでしょ、これ。完全に。セコティ。バレた。全部真ん中やんけ。いやいや、読んでますから。読んでるけどね。ただ真ん中にしか蹴ってないから真ん中にいるだけで、全然左右蹴るなって思ったときは左右飛びますけどね。あれ読んだ上で真ん中なんです。これはナイスインターセプトです。これあのキック前のね、あの駆け引きで真ん中に誘導してるから、メンタリストしてるんで。なんで撤回すんだよ。なぜ撤回をする。ヘディングでクリア。メンタリスト大学生やん。いい響き。前半終了して0対0。いい響きだね。メンタリスト浪人生やめろ。俺は浪人は一回もしないんだよ。誤った情報を流すな。留年生はそう。浪人生ではない。後半戦の開始です。どっちも払いんよ。それじゃねえんだよな。浪人してんだよな。誰が？俺だよ。あ、浪人？ああ、うん。浪人生の経験は一度もない男。はい、言うねでした、すいません。ああ、分かってくれればいいよ。分かればいい。しかしディフェンスがブロック。どうにも言えねえもそう変わんないよ。変わるわ。するっていう面で。変わるわ。メンタリスト大学8年生。あ、まあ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 、まあ、実質8年生じゃねえけどな。休学挟んでいくからな。ナイス。このパスは読んでいました。いやーない。うぃマジ。ここでリードするチャンス。まあ無理だな、話が。まあ大丈夫でしょ。まあここで1点リードとなる。はい、任せてよ。メンタリスト。はい、5分の5止めてます。ありがとうございます。このコーナーキック真ん中に蹴らしてんだよな、俺が。なるほどな。はい、ナイスセーブ。至近距離からのシュートをキーパーが止めました。よく集中しています。あんな反応。わお。これは痛すぎる失点です。マジか。さらに昇格が遠のいてしまいました。よし、まあ一勝一敗か。ディビジョンスさんということで、本日プログラムこれにて終わらせていただきます。いや、ジジイ最後、ジジイナイス勝利。明日もやります。